今ね、走行会場に来ております。いやもうね、どんどん走っていってますね。 あれはロータリーエンジン静かですね。おお、デロリアン、デロリアンはやっぱねアメリカな音しますよね。お、 E タイプいいね、 E タイプあ、チンクチェント、ミスターシミット、あれ乗ります。トヨタ 2000GT、あ、これ日産 GTR、 いいね。セリカですね、コスモスポーツにデロリアンと。いやいいね、デロリアン E タイプ、ジャガー E タイプ、テントウムシ、フィアット500、チンクチェットですね。で、ミッサーシートかな、これ今から乗ります。これ前後2人乗りなんやな。うわ狭い、これ乗れるかな。めちゃ狭いです、めちゃ狭ですね。よいしょ、あ、ちょっと体が硬いんで。ほんまに狭いですね。すんげー狭い。うわ、これなんかバイクみたい。そうまあほぼバイクですね、はい、乗り心地めちゃ悪いです。うわ、これ頭大丈夫かな。ちょっと行きますよ。うわ狭い。うわすごかったです。開けれます。おお、こんな感じで、ああすごい開放感。これで走りたいぐらいですよね。これで操作してたんですね。そうです。それがねシフトレバーですね。わあ。これはただニュートラルにするときにこれに入れて。あ、それニュートラル。1速、2速、3速、4速。へえ。うわすごい。でもここはハンドルも完全にこう。はい。カートみたいに直結なんですよ。あ、ほんまですね。タイヤ、うん、あ、へえ、あんな感じなんや。そう。よう壊れないですね。まあどうでしょう。ちょくちょく壊れてるかもしれないですけど。でも結構40キロ出ないぐらいで、すごい。40キロ、あ、30キロぐらい。50キロぐらい実際。そうか、これキロじゃないんですね。マイルなんで。あ、マイル。ちょこっと出てます。50キロぐらい。すごい。多分これが限界ですね。うわあ、これ初めて乗りました。一人で乗ったら60。綺麗やな。今もこれミスターシミットってもう全然車作ってないですよね。作ってないです。そうですね。もうこの昔の実際でも未だにまだそのオークションとかに出る場合はありますから、はい、持ってる人結構います。へえ、すごい。エンジンがこんな感じなんやな。うわ、後ろあ、これ三輪やったんや。いやー、しかしこれで走れたもんじゃないですね、本当に。175 175cc らしいですね。かわいい。もうタイヤがね、このタイヤハウスがかわいいですね。だからこれ切りすぎると当たってるんですよね、きっとね。あ、当たってるんです。ああ、こうタイヤがピピッとこう、
へえ。うわすごいな、しかし。なんか虫みたいですね。はい、いかがでしたかね。いや、アンティークか、面白いですよね。あの、まあ乗れたもんじゃないですね、メッサーシミット。お、あれ後ろ、あれ1セッターかな。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。じゃあね、もーいし。